マイナス10キロ、綺麗に痩せる佐藤すみかです。飲むだけで脂肪をガンガン燃やしてくれる飲み物ご存知ですか？そこでこの動画ではマイナス10キロリバウンドなしの私がおすすめする飲むだけで脂肪を燃やしてくれる無添加の痩せる飲み物がわかるんです。もし健康で綺麗に一日も早く脂肪を燃やして痩せたいと思っていらっしゃるようでしたら、ぜひ最後までご覧くださいね。今回のテーマはこちらです。飲むだけ脂肪燃焼、痩せる飲み物を3選詳しくお話していきます。話の流れはこちらです。1つ目、なぜこの飲み物で痩せるのでしょうか、その痩せるポイントと、2つ目、飲むだけで脂肪が燃焼する痩せる飲み物を3選詳しくお話していきます。では1つ目の項目です。なぜこの飲み物で痩せることができるのか、その痩せるポイントが4つあります。1つ目です。あなたの腸内環境が整う飲み物だからなんですね。すっごく大事です。根本的な痩せ体質に生まれ変わるためには、あなたの腸内細菌のバランスが大事。しかも痩せ菌と呼ばれる善玉菌の種類が増えたり、元気だったり、いつまでもあなたの腸内にこう生き続けてくれるっていう、こういった環境を作ることってすごく大事なんですよね。そのための飲み物ということになります。2つ目、脂肪燃焼効果がある飲み物になります。もう飲むだけでどんどん溜め込んだ脂肪を燃やしてくれる効果があるとしたらいかがですか？もうこれは絶対に飲んだ方がいいですよね。3つ目、デトックス効果です。これも大事です。余計なものが溜まったままでは痩せません。まずは断捨離、お掃除ですよね。しっかりとごそっといらない老廃物を出してからこそいいものを取り込む力がつきます。ですからこの飲み物で余計な老廃物をどんどん外に出していきましょう。4つ目、無添加です。すっごく大事です。痩せたいなら、しかも健康に、絶対に無添加がいいです。特にですね、痩せると歌っていたとしても原材料に添加物がいっぱい入っているものは絶対に私はおすすめしておりません。なぜかというと、あなたの味覚がおかしくなりますし、食べても食べても我慢ができなくなってしまう、そういったね、味覚と、あとその食欲が収まらなくなってしまって、そういったものはやはり添加物の影響です。あなたが終わりじゃない、添加物を取っているからこそそうなるわけですから、ぜひこの飲み物すべて無添加ですのでご安心くださいね。では2つ目の項目です。飲むだけで脂肪を燃やしてくれる痩せる飲むものを3選ということで、まず1つ目はこちら、ルイボスティーになります。で、今回ご紹介する飲み物のその購入先ですねは、イオントップバリューの、マックスバリューとかね、そういったイオングループのスーパーで買ってきました。すごく良かったのでシェアしたいと思います。で、まずはですね、トップバリューシリーズのグリーンアイですね、オーガニックのルイボスティーです。南アフリカ共和国の西ケープ州で育った有機栽培のルイボスを使ってくださっています。すっきりとした味は、あと後味でね、ノンカフェインということで、これノンカフェインなんですね。すごく大事です。痩せるためにはカフェイン飲料は控えた方がいいですね。どうしてもっていう時は1日あたり1杯から多くても2杯までに抑えた方がいいです。そうすることで腸の運動が活発になります。ということで、このオーガニックのルイボスティーはですね、もちろんノンカフェインですし、なんといっても有機栽培のオーガニックですから安心安全ですよね。で、こちらですね、お好みなんですけども、必ずこれもホットで飲んでください。冷たいルイボスティーはせっかくの痩せ効果がね、半減してしまいます。なぜかっていうと、腸を冷やしてしまっては代謝が落ちますからね。なのでせめて常温、もしくはおすすめはホットで飲んでください。で、1日だいたい 1、2杯飲んでいただければ十分効果があります。で、ルイボスティーってやっぱり脂肪燃焼効果が高い、促進してくれる効果もありますし、腸内環境を整える善玉菌をね、増やしてくれる酵素が含まれているんですね。で、私たち女性にとってすごく嬉しい非ヘム鉄といって、要は植物性の鉄分取れます。なので貧血の方は痩せにくいですから、やっぱり鉄分がないといけませんよね。ですからしっかりとこのルイボスティーで鉄分も補っちゃいましょう。そしてね、デトックス効果が高いです。余計な体のゴミ、老廃物をしっかりね、バイバイってカットしてくれるお茶になりますので、ぜひですね、綺麗にもなるお茶ですので、このお茶をだいたいホットか常温で1日 1、2杯飲んでみてください。
では2つ目の痩せる飲み物はこちらです。レモン白湯になります。でこのレモン果汁もですね、もちろんそのレモンをね買ってきていただいて輪切りにするなりというそういったねレモン果汁の使い方もいいんですけども、まあねいかがですか。お忙しい方ってわざわざレモンを買ってきれいにワックスを取って洗って絞るって手間がかかるじゃないですか。ということで私もですね気に入ってるのがこのトップバリューグリーンアイオーガニックシリーズのオーガニックのレモン果汁というのがあります。すごく気に入ってます。イタリアのねシチリア島産の有機レモンを 100% 使ってくださってるんですね。でこれがストレート果汁なんです。ですからあのここ見てください。原材料名有機レモンのみでできてます。でこれすごくね飲みやすくって私美味しくって大好きなので気に入ってます。香りと甘みが特徴ですごいおすすめです。でこのレモン白湯ということで、まあ、どうやって作るかと言いますと、まあ、お好みでいいです。白湯ですね、ちょっとぬるめのお湯に対してこのレモン果汁を入れたものがレモン白湯になります。でもちろん白湯だけでもすごい痩せ効果あるんですよ。ただこのレモン果汁を入れることでさらにダイエット効果を上げることができます。で私が気に入ってるのはね、朝一番起きてレモン白湯を飲んでます。でレモンはですね、痩せホルモンがあります。アリポネクチンっていうね血中濃度を高めるということで痩せホルモンをね作る原料ということですよね。そして満腹感を得やすいです。空腹ホルモンのグレリンを抑えてくれて満腹ホルモンの、ね、レプチンを分泌しやすくしてくれるのはこのレモンのすごい効果なんですね。もちろん他にもビタミン C とかねいろいろありますけれども、やっぱり痩せ効果がすごくあるのがレモン果汁になります。でプラス白湯ですね。ここでポイント、冷たい水ではないってことですね。白湯の方が断然痩せます。でなぜかっていうと内臓が温まるんですね。そうすると内臓の動きが活発になるから代謝が上がります。でその結果脂肪燃焼効果が上がったりとか、あと消化と代謝がアップしますね。デトックス効果、あとむくみ改善効果もあります。で朝からこのレモン白湯を飲んでみてください。もうポッカポカ温まりますし、朝からこう燃えやすい体をね作って一日過ごせるわけですから、めちゃくちゃおすすめです。でその時には材料も大事ですから、あのぜひですね添加物が入っていないこういった無添加のレモン果汁を使ったレモン白湯にしてください。でここでちょっとワンポイントアドバイスなんですけど、もしあなたが便秘だったら、便秘ちゃんだったらこのフランスのねコントレックス超硬水です、これを白湯にしてレモン白湯として飲むとめちゃくちゃお腹がすっきりってします。これすごい効果です。私がお伝えしてねもうほんと3日ぐらいでめちゃくちゃ頑固な便秘の方が先生治ったっていう方もいますし、でもしくは日頃からお腹がゆるゆるちゃんの方、もうすぐ下しちゃう方っていうのはこのコントレックスは合ってないです。逆にゆるくなりすぎてトイレにね駆け込まないといけない大変だと思うんで、やっぱり日本人には合ったこの軟水ですね。たまたま朝日の美味しいお水天然水を買ったところ、これ軟水だったんで、これ軟水です。だからお腹ゆるい方は軟水で白湯を作っていただいて、朝からレモン白湯一杯飲んでみてください。すごいダイエット効果があります。そして3つ目の飲み物はリンゴ酢豆乳ドリンクになります。まずはそれぞれの痩せる効果材料のねお伝えしていきますね。リンゴ酢がもう素晴らしいです。たくさんあるお酢の中でも健康で綺麗に痩せたいならリンゴ酢なんですね。なぜか、まあ、こんなにもいっぱいダイエット効果美容効果があるからなんですけども、脂肪をどんどん燃やしてくれる、基礎代謝が上がる、そして血糖値の急上昇を抑えてくれる効果があることによって脂肪の蓄積を抑えてくれますから、脂肪をねつきにくくしてくれる体になることができます。でまたたくさんあるお酢の中でもこのリンゴ酢がね酢酸の働きが一番大きいので、なんとなんとあなたの腸の動き前動運動がめちゃくちゃ活発になります。そうするとどんどん代謝が上がって余計なこともこう余計なね老廃物デトックスすることもできます。そしてなんといってもこうリンゴ酢を飲み出すとですね、皆さんおっしゃるのが先生お腹が空かなくなったって皆さん口揃えておっしゃってくださっています。でその時なぜかっていうと食欲を抑える効果がリンゴ酢にあるからなんですね。でプラス後からお伝えする豆乳もそうです。でむくみ改善効果もあります。カリウムが豊富ですからしっかりとね見た目もすっきりデトックスしていただきたいなと思います。そこでそんなリンゴ酢おすすめなのがこちらです。
イオンのトップバリューで国産リンゴ果汁 100% のみでできたこの純リンゴ酢を使ってください。メーカーはね問いません。今回の動画は全部材料ねイオンのトップバリュー、マックスバリューとかイオングループのスーパーで買ってみたので、たまたまこちらご紹介してますけれども、別にブランドは気にせずに、ポイントは純リンゴ酢ということで痩せるリンゴ酢を買いましょう。こちらです。リンゴ果汁 100% のみでできた、できれば有機栽培とかねオーガニックでできたような JAS マーク認定の良いものを選びましょう。とにかく無添加です。香料や着色料、保存料、人工甘味料、余計なものですよね、いっぱい入ってるのが多い。そういったのは買わないようにしてくださいね。そしてもう一つの材料はこちらですね。今回もですね、トップバリューグリーンアイオーガニックシリーズのオーガニック成分無調整豆乳の方です。これ絶対調整豆乳買わないでくださいね。余計な添加物が入ってますから太ります。必ず無調整豆乳を選んでください。しかもこれオーガニック栽培です。有機大豆 100% を使ってくださってます。大豆の風味を生かす製法で作りました。ということでこれもね美味しいです、たまたま大きいサイズ買いましたが、これちっちゃいサイズパックでも売ってますので、ぜひですね、食欲も抑えることができるこのリンゴ酢豆乳がすごく便利なので、小さいサイズでもいいと思うんですよ。ぜひ、ね、飲んでみてください。これすごく飲みやすくて私も気に入っています。でこの豆乳効果なんですけれども、もうすごいですね。これもあなたの腸内環境が整う、要は痩せ菌って呼ばれる善玉菌をね増やすことができます。また血糖値の急上昇もここで抑えてくれるし、脂肪の蓄積もサポニンが抑えてくれます。リンゴ酢同様の効果があるわけですね。そしてコレステロールが何といってもゼロです。なので牛乳じゃなくって豆乳を使うのはここにあります。そして食物繊維も豊富、便秘解消、代謝もアップ、そしてタンパク質も取れちゃう。タンパク質をしっかり取ると食欲を抑えることができます。で逆にお野菜ばっかり食べてるような方はもういくら食べたってどうせまた食べちゃうんですね。なぜかっていうと野菜だけではタンパク質が取れないからですよ。ですからしっかりと痩せたいならタンパク質をしっかり取ることが大前提になってきます。でまた食欲を抑えてくれます。大豆、リンゴ糖やイソフラボンも入ってますね。特に私たち女性に嬉しい女性ホルモンのエストロゲンに似た働きをするのがこのイソフラボンなので、ぜひですね特に女性の方、生理前食欲暴走しちゃうという方はこのリンゴ酢豆乳飲んでいきましょう。で作り方は簡単です。これもね必ず、封を開けたらね冷蔵しないといけませんけれども、冷たいまま飲むのはやめてくださいね。ホットもしくはちょっと常温に戻してから飲んでいただきたいんです。で私が気に入っているレシピは、コップ1杯、大体1カップに対してこの純リンゴ酢を、2分の1とか大さじ1とかその時の好みで入れて混ぜてよく溶かして飲んでいます。そうするとねまるで豆乳ヨーグルトみたいにとろみがついてめちゃくちゃ美味しいです。ではまとめです。1ルイボスティー、2レモン白湯、3リンゴ酢豆乳ということで、脂肪をどんどん燃やして飲むだけで痩せるドリンク3つご紹介しました。でこのままの、レシピですねいいんですけれども、ちょっとね甘みが欲しいなっていう方は必ず無添加の蜂蜜を使ってください。もしくはメープルシロップとか、これ間違っても白砂糖とかね人工甘味料とか入れちゃダメですよ、太りますからね。でイオントップバリューでも蜂蜜見つけてきました。これ純粋蜂蜜ということで、ちょっと残念ながら国産ではなかったんですけれども、原材料チェックしたら本当蜂蜜 100% の無添加の蜂蜜だったので、これはこれでいいと思います。無添加だったらまずは丸ということで使っていきましょう。なのでなぜ蜂蜜を使うかというとですね、これもちろん摂りすぎたらカロリーオーバーだから太るんですが、適量でしたらなんと脂肪燃焼効果があるんですよ蜂蜜って。でしかもオリゴ糖が入っているので腸内環境が整いますし、ポリフェノールが脂肪燃焼効果とかね、で何よりも白砂糖と違って栄養があります。栄養が入っているものですから、もう必ずですね何か甘みが欲しいなって時はこういった無添加の蜂蜜を使って甘みをつけてくださいね。そしてもう一つ大事なポイントでしたね。必ずこの飲み物すべて冷たいものを使わないってことですね。冷やさないでください。ホットか常温で飲んでいきましょう。
さあいかがだったでしょうか。今回は飲むだけで脂肪をガンガン燃やしてくれる痩せる飲み物を3選詳しくお伝えしました。あなたのペースで飲みすぎには注意していただきながらご自分のペースで楽しく続けてみてくださいね。この動画のお話以上になります。役に立ったなと思っていただけましたらいいねボタンやチャンネル登録、また実際飲んでみた食べてみた結果こうなったとかねコメントいただけますととっても励みになります。お待ちしています。それでは次回の動画でお会いしましょう。